これは御用商の頃の戯れ彫りにございます。大石にまたがりて天下の名君になるのじゃと仰せられて。おろわし主従の情じゃの。去り城中、肝の晴れ姿にございます。それでよい、それでよい。はい、これが根性のお別れかと思われます。左衛門常吉、暴君のおらみを晴らさんために水座、くしゃいだ。